はい、はい、もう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 人生やまあ、マーケン TV です。今日はね、はい、鹿屋市に平松畜産っていう牛の大農家があるんですね。確かね、牛がね1万頭以上いるという登録者数が、それは今2000ぐらいかな。バカにすんなっちゃうわ。平松畜産さんが鹿児島のさ、ど真ん中センテラス内に焼肉屋をオープンしました。やばやばいからマジで。ちなみにうちの町の人口は1万人ちょっとですね、うん、平松さんの牛の数の方が多いというですね。牛の時代です。オープンしてちょうど今1ヶ月ぐらいですかね、ちょっと落ち着いたので、うん、どうしてもまあ取りたいと思いまして、また肉ですけど今日は楽しみに、もう行ってみましょうかね。平松畜産グランドオープン6月10日ですね。焼肉平松っていう名前ですかね。焼肉屋ですね、はい、焼肉屋ですねって標準語になりましたね。やばいやばい、やめる。やばいやばい。ちょっとさ、雰囲気が違うとさ標準語になるから、はい、あいだだると思いますけど。オープンですね、はい、オープン、はい、クローズ。焼肉平松さんですか、ここは。はい、はい、よろしくお願いします。今日はこちら、平松さんです。どうも。普通高級感がすごい。社長、やばいですよ、ここ。すげえ。やばいな、これ。お待ちします。はい、お願いします。黒毛のさ、牛の塗装みたいな。なるほど。まあ、俺が構成って言ったわけよ。カットで。まあ、あの社長とですね、お知り合わさせていただいてましてね、ゴルフを一緒にさせていただいております。はい、顔が怖い。そうそうそう、すいません、お待たせしました。はい、ちょっと本日の平松盛り合わせでございます。うわうわ、これはイチボですね。イチボで、こちらミスジになります。こちら赤身ですね。あと上赤身とバラカレビになります。いくらだっけこれ。1名様で2000円になっております。2000円。はい、2000円だって。安っ。マジですか。一応肉だけで2000円で、あとサイドメニューちょっと足してみたいなですね。なんかこういう高級なさ、一等地にあればさ、めっちゃこれでね、お仕事休んだかと思ったって、マジで。うわすごい。カルビですね。じゃあいただきます。いつもこう毎回すいませんね。本当に。おいしい。ご飯。普通って言うと思ったんだけど、社長の顔がおいっぽい。やりにくいわ。うまい。いや普通って言ったね、通じや俺絶対。おいしいやんかね。おいしいって言わんかち。うん、久しぶりに焼肉食べた感じ。もうでも見たくないでしょ、肉は。別にもう前に出てる。何とかってんだっけ、牛。今で13000。13000？何と？3000は全然。13000余裕で超えてるって。まあちょっと場所がちょっと分かりにくいとかあるので。ああ、場所がね。ですね、ちょっと。センテラスなんだけど、ちょっと裏側に入り口あるんですよ。ここはテーブル席と、この店カウンター席もあるので、うん、カウンター席の方に。カウンター肉が行きます。ここはファミリーとか個室でですね、はい、ゆっくりお肉を食べたい、家族で来たりとか、はい、同伴とかですね。アマチンピービー。焼肉、焼肉ですね。こちらも焼肉のコース。だってないじゃん、ここにあれが、焼き台が炭火焼きの方で、うん、
シェフの方が焼いていただいて出してくるわけ。こちらの方です。それいいわ。ここはまだ料金が違うんですよ。でもですね、料金ちょっと一人いくらぐらいからできるんですけど、一番下のコースは3500円から。ここは3500円で手取りやしたり焼いてくれるそうです。向こうは2000円で自分で焼けと、まあそういう感じですね。わかんないけどね。コースはですね、肉以外の前菜とかも。あ、これ出るんだ。はい、出ます。アワチン TV。 失礼します。うっす。最初、和牛のユッケになります。うお、向こうとグレードがバッて変わりましたね。どうも、ジングリくんです。よろしくお願いします。全部天井を焼いてくるんですって。はい、任せてください。ウニだと思うよ、多分。これで、これが肉だね、なんかね。これうまい決まってるよね。いただきます。うん、天文館。味が天文館。味が天文館。天文館食べてるね。もうね、天文館の味がするもんね。海と牛小屋の融合ですよ。ちょっと飲みすぎたかな。やばい、うまいよこれ。絶対どっかで俺普通って言うからね。大丈夫か、顔がちらつかないですね。顔が、社長の。和牛のホルモン煮込みになります。はい、うまそう。なんかワインが一気に日本酒になってきましたね、これね。これなんですか、この赤いのは。糸唐辛子。あ、唐辛子。焼肉平松とお客さんが赤い唐辛子で結ばれるという、こういうね、伝説を作っていきたいと思います。カット。うん、じゃあ抜群。一回ギュッとこう田舎に来た感じ。天文館から田舎の居酒屋にギュッて。母ちゃん。美味しい。ご飯が不思議なのね、これね。こちらサラダですね。三品目、はい、サラダ。ちょっとね、俺ね、毎週サラダ食べたかったわけよ、うん、ずっと肉なのけと思ってさ、うん、やっぱりちゃんと分かってますね。うん、うん、あ、普通そらそう、野菜やっちゃうよ。でもね、やっぱ新鮮だね、うん、野菜はさ、ぬるいとダメですね。やっぱり冷たいもん、これ。冷えてるんですか。冷えてる、シャキシャキ。新鮮で、葉物はやっぱり新鮮で冷やした方がいいですね。お肉の最初は1品目ですね、ラムシンになります。ラムシン、これ平松和牛。平松和牛のラムシンですね。出し方がさ、ゆっくりだからさ、うん、いい感じで食べれるのがね、めっちゃいいと思う、多分。やめなよ、上品によ。おぉ、すごいって食べる。そう、塩で、ナス、うん、で、山椒入り。うん、山椒めっちゃうまいからね。まあ俺は2勝8敗の人生ですけど、参照はしたいですね。やめてくれ。こちら2品目ですね、平松和牛のサガリになります。これだけでもう焼肉じゃないよね、ここね。ステーキ屋さんって感じ。なんか炭で焼いてるのがいいね。炭で焼いてる、香りがやっぱり、ね、なんかさ、こう焼き目がつかないじゃん、普通の焼肉屋さんでさ。うわーいいね、これ。今ね、ご飯をね、ウインクしたわけ。こっからがエンディングからね。うん、うまっ、うまい、めっちゃうめえ。これもうあれに帰る、箸に本気。やっぱ白飯と。ああ、これですよ、白飯と。バウンドさせて。ああ、うん、うまっ。このね、炭がね、香ばしくてさ、やっぱ焼き方がいいね。焼き方がいいですね。焼き方がいい、マジで。もう撮影いいわ、今日は。うまっ、うん、すっげえ合う、山椒とお肉が。真似しないでよ。真似しないでください。失礼します。じゃあ3品目ですね、お肉の方ですね。こちら熟成の方の座布団になります。簡単に言うと、もともとお肉って消化酵素っていうのが持ってまして、ショートコース、消化酵素です、ね、消化酵素ね、うん、お肉が柔らかくなるというかですね、それと同時に旨味も増していく。だいたい1ヶ月ぐらいですね、熟成させて。これはい、これでも結構味がついてるのね。ちょっと今までとは違うね。ですね。こう、香りがふんふんくる。
俺も優しいからさ、カメラマンがさ、こっちを見てるわけよ。いや一番かけてどう炭火がいい感じですね。炭の香りがやばいよね、うん、映ってないけどうまっ。もうそれ黙っとけお前。羨ましそうな顔で見るなってよ。こちらも熟成の黒毛和牛のシンシンになります。シンシン、はい、パンダみたいだね。名前はシンシン。これさ、皿があったかくないっけ。皿ちょっと出す前に温めて冷めないように。はぁ、細かなね、気遣いしてるよ。これだけでもさ、もう最高だもんね。柔らかさわかるでしょ。うん、ご飯もさせてみます。ご飯も美味しいね。コロナ禍ついたらね、はい、わーってくるかもね。お客さんも増えていったね。はい、お肉の最後、うぅ、熟成の方のミスジの串で。ミスジ、これ美味しそう。最後は串、これはこまいかけ。そのままいってないです。頑張っていってください。うん、うん、ジューシー、美味しい。これなんで串にするの。やっぱ日本人って串好きです。うん、やっぱ最後に出したら喜ぶかなと思って。やっぱ好評ですよね。うん、美味しい。うん。出た。出た。最後のデザートですね。すげえ。大人のカスタードプリンになります。ほー、これ手作りですか。手作りです。手作り、彼女の手作り、はい、なんで大人なんですか。プリンを教えてくださったお師匠様が大人のカスタードプリンをってことだったので。まあ、はい、大社だからみたいですね。ごめんね、うってごめんね。うん、なかった。ちょっとね、苦味があって、うん、コクがあって、まあ、コーヒーのブラックを飲んでる感じかな。これコーヒー嫌いなんだけどね。さっぱりしますね、すっきりね、苦味でですね。お肉食べ終わった後に、あー、すっきりそういうことか。美味しい。アルコール入ってないよね。コーヒーの方にちょっとブランデーが。おお、よく気づきましたね。でしょ、さすがですね。ざっとみんなってよ。そう、若いところで考えでしょ。考えですね。気づきじゃない。天木はね、人生コンピューターなんだって。コンピューターないわけよ。噛んできてるので。そう美味しいね、向こうのカスタードプリン。うん、ぜひプリンを食べに来てください。天文館に来たらセンテラスの裏口あるんですけども、焼肉ひなまつさんへぜひ一回足を運んでみてください。まあ安くてうまいですね、社長。今のカット。ですね、6月10日の方に焼肉ひなまつとして新オープンしたので、ぜひ皆様お越しになってください。応援しております。チャンネル登録よろしくお願いします。